高橋翔がディズニー行ったら全く汗をかかなかった。さすがに暴風に大雨では汗かかない。雨と湿気に強い。汗かいても大丈夫な髪を模索した。舞浜着いたら朝から雨。高橋翔に嬉しい雨。涼しく気温が低めだから体冷えて汗かきづらくなる。汗かいても雨で濡れるから汗なのか雨なのかわからなくなる。これだけで安心するから汗かきづらくなるよね。この日は暴風と思わなかった。でも暴風のおかげで高橋翔にとって快適な気温で楽しい日になったよ。こんな前向きになれたのも汗と向き合ったおかげ。詳しくここから見てね。